ましたエケベガス、私が支配人の佐田まさきです。ディーラーの大島優子です。よいしょ。エケベガスとはどれだけメンバーのことを知っているかが問われる予想ゲーム。これから行われるゲームで誰が勝つかを予想しベットしてもらいます。さあ今回のプレイヤーは、まずは前田敦子柏木由紀コンビ。この二人は普段どんな仲ですか？同い年の仲です。あ、そうなんや。同い年の仲です。一緒にご飯とか行ってすんの二人は？ないですね。あ、一回ありますよ。お、あ、一緒に三人で行ったじゃん。焼肉行ったよ。あ、行ったー。はい、っていう仲です。何それ。続いて奥間奈美、篠田麻里子チームです。二人はどういう仲ですか？姉妹です。はい、あの私がお姉ちゃんなんです。あれ違うよ。あの10歳差なんですよね。そうなんです。そうなんです。奥ちゃんはおいくつになるんですか？私33歳なんです。う、誰やこれ吹き込ましさん、これ篠田さんやろ。誰に、誰、僕誰に言えって言われたん？マリちゃんです。すぐ言うた。戦えよ。戦えよあんた。最後はですね、尾上玲奈清田コンビです。あ、そう、チーム名教えてもらっていいですか？チーム、はい、同級生です。違うやん。同級生じゃないよ。かかってこい。やめとけやめとけ。さあ、それでは早速始めましょう。最初のゲームはこちらです。ハングリーナンバーワンは誰だ。逆境に勝ってコスプレ障害物競争。芸能界に渦巻くさまざまな障害や壁を乗り越えていく、うん、アイドルとしてのハングリー精神が求められます。今回このバトルに挑戦するのはこの4人。それでは難所だらけの今回のコースを紹介しましょう。スタートしてすぐの第一ポイントでは、吊るされた番号札を手を使わず口でキャッチ。その番号の袋を第2ポイントでゲットし、中に入った衣装にお着替え。判定員に合格をもらったら、第3ポイントにあるピンポン玉を口に加えたスプーンに乗せ、そのままスタジオの外へ。折り返し地点を回り、最難関の最終ポイントに向かう。バレーボールマシンからボールが降り続ける中、一本橋を渡りきればゴール。この戦いを制するのは一体誰だ。それでは皆さんの答えを見てみましょう。ベッドプリーズゴー。渡辺っていうことやけども、これは柏木。はい、なぜ？まゆゆは、うん、もうとにかく負けず嫌いなんですよ。こういう勝負ものになるとどうにかして勝ちたいっていう気持ちが多分強いと思うので、気持ちの部分で勝てるんじゃないかなと。なんかあった、今までそのなんか負けず嫌いだなっていうような、なんか渡辺が。ああ、お金を貸して2円ぐらいを返してって言っても3ヶ月ぐらいほっとかされる。それ負けず嫌い関係ないやろ。ひどい。違います。まゆゆ損しとる。違います。ごめんごめん。さあ、そして何なん、納豆チン。トモチンです。トモチン、あの納豆エンジェルっていうのやってるんで、うん、納豆パワーで超速いんじゃないかなみたいな。こんなことだと一番トモチンが速いかなって思います。はい、そして池田。誰？池田いませんよ、これ。よーっと見て、これ池田っておる。あれ、あ、峰岸か。何どう間違えるよ。俺も叩かれたよ。いや、叩かれたよじゃないよ。かかってこいよ。やかましよ。プレイヤーの予想はご覧の通り。勝つのは一体？さあ、緊迫した空気の中、コスプレ障害物競争、いよいよスタートです。さあ、ばらけたスタートになりましたが、まずは第1ポイント。早速峯岸、続いて宮崎が番号札をゲット。お着替えタイムに入ります。一方、板野と渡辺はまだ加えられない。これはタイムロスだ。さあ、第2ポイントはコスプレゾーン。着替えのスピードが勝負の要。宮崎はなんとキャッチャーのコスプレ。これは出間取りそうだ。一方の峯岸のコスプレは何だ。おっと、これはシスターか。遅れていたのと渡辺もお着替えに入る。これは早くも混戦だ。宮崎、生まれて初めてのプロテクターに出間取っている。あの第2ポイントの餌食となってしまうのか。一方、峯岸は順調にシスターへと変身している。さあ、そして板のコスプレは何だ。おっと、これはお帰りなさいませご主人様、メイド服だ。そして4位通過の渡辺は白衣の天使ナースフック。これは着替えるのが簡単そうだ。さあ、一体誰が抜け出すのか。おっと、意外にも宮崎が早い。が、しかし先に峯岸がお立ち台へ。
ここで判定員のジャッジが待っている。さあどうか、クリア。続いて宮崎、しかしヘルメットが浮いている。これは NG、 やり直しだ。さあ宮岸は早くも第3ポイントへ。順調だった宮崎、ヘルメットとマスクをかぶる順番を間違えて大きくタイムロス。そしてお立ち台にはナース渡辺、無事クリアで4位から2位へ浮上だ。続いてオムライス片手にメイドいたのがポーズを決める。これは可愛い、判定員も思わず見とれている。クリア、慌てて2人を追いかける。さあ思わぬトラップにかかってしまった宮崎も無事クリア。ここからが勝負どころだ。そして第3ポイントは大混戦、口のスプーンにピンポン玉を乗せなければいけません。シスター、ナース、メイドが激しい争い。そして今ナース渡辺が抜け出した。命を預かる者のなせる技が、天敵を持ってスタジオの外に飛び出していく。さあここまでずっと1位でやってきたシスター峯岸、大ピンチ。まだ乗せられない、まだ乗せられない。おう神よ、こんな私を許したまえ。おっと、そして今メイドいたのがピンポン玉をゲット。オムライスを持って渡辺を追う。現在単独トップはナース渡辺、しかしメイドいたのがぴったりとその後ろについている。そしてついに渡辺の背中を捉えた。さあ抜くか、抜くか、抜いた。これは素晴らしいバランス感覚。しかし渡辺を負けてはいない。そしていたのが1位で折り返し地点を通過、2位は渡辺。さあここでキャッチャー宮崎、ピンポン玉をゲット。シスター峯岸はまだ手間取っている。ここでなんと板野が宮崎にヒップアタックだ。この隙をついて渡辺が抜かそうとするが、おっと今度は肘でブロックだ。これはとんでもないツンデレメイド、何食わぬ顔で最終ポイントへ。さあ宮崎、峯岸も折り返すが、すでに板野は一本橋へ。ここではボールの嵐が待っている。渡れるのか、渡れるのか、慎重に足を進めていく。おっと板野が転落。続いてナース渡辺、ああボールのお腹に命中。そして粉の中へ。ちなみにこの悪魔のボールを打っているのは高橋と SK 八神。さあ続いてこの橋を渡るのはシスター峯岸。残念、お尻にボールが当たって顔からダイブ。顔から行ったね峯岸、そして今キャッチャー宮崎が橋に上がった。真ん中めがけて投げてこいと、しかし鬼の千本ノックについに転落。そして再びナース渡辺、おっと今のは何だ、なんとキックでボールを粉砕。これは驚きです。続いてはシスター峯岸、おっとまずはお腹にヒット、しかし持ちこたえる、これはすごい。おっと顔面にヒット、笑いの国に愛されたシスター峯岸、顔面ヒットで転落。さあ行け、早く。さあ再びキャッチャー宮崎だ。ボールの勢いは一向にとどまることを知らない。しかし宮崎うまく逃げている。お、どうだ、行くか、行くのか。おっと宮崎今ゴール。ということで1位宮崎。ここで赤いの顔赤い、痛かった痛かった、顔面直撃したもんな、グラダラだなボールな。絶対絶対シスターの顔面に当てたら赤い。いやでも特別賞もらっていいよ。いやこれ特別賞ありますよ。正直将棋、それは互いに際どい質問を打ち込み、高性能の嘘発見器によって相手の嘘を暴く恐怖の心理ゲームである。先手、主演もやれば変顔もやるバラエティ女優大島優子。後手、甘え声なら誰にも負けない親父キラー笠井智美。さあ小島、この2人の対局ですけども、そうですね、この2人はチーム系でもダンスのポジションとかがペアだったりするんですよ。だからそう違う、まあ時と場により。それではまず
人が考えてきた質問をご覧いただこう。優子からこれ葛西への質問で6番とかね、うん、あ怖いですね。結構きついよね、うん、8番もこれショックですね。そうやな、うん、優子への質問は、うん、1番、うん、これはなんかこれちょっと嫌やな、絶対ダメです、うん、6番はないですねこれ、うん、まずは先手大島。大島ストロベリーボイスの葛西に対してこの一手。2番。いきなり2番ですか。なんかムカついてんすかねこれ。正直甘えれば何でも許されると思っている。いいえ。おお、どうだ、来るか。一本。いや、あなたが思ってなくても先生これ嘘を見る確率は 99.9% です。 99.9% なんです。ゆうこは何かあんの、こういうの思い当たる節は。顔もあの大人びてるじゃないですか。色気がありーの、声が甘いーの、大人は、うん、コロッといっちゃうんじゃないかなっていう、うん、まあ、じゃあ自分分かっととかあるかもしれないね。そう、分かってるんだろうなっていうのがあるんですよね。なんか甘え方みたいなね、うんうん、だからそこは勉強してます。いや、お前やってもダメよそれ、うん、そうそう、いろいろあるからそういう、うん、続いてじゃあ後手1本取られましたけども、後手行こう。後手葛西。今年4月大島麻衣が AKB を卒業したことを受けてこの一手。3番。おお、攻めますねあなた。おお、正直大島という名字が一人になって嬉しい。いいえ。最低でしょこれ。一本。マジか。おい、いやいや、優子、そうなんですか。言っちゃいなさいよ、そうなんですか。いや、正直、うんうん、あの AKB ビンゴに出させていただいてて、うんうん、大島って呼ばれて、うん、どっち言ってんだみたいな、あ、思ったんですよ。あれ、どっち、私、あ、違うんだみたいな、うん、っていうのが、こう、あやふやで、うんうん、すっきりしたと。そうです。違う、違う、これ多分これ、いや、別に前が嫌いなわけじゃないですよ。見ようと思うよ、多分あいつ。さあ、じゃあ続いて先手、優子行こう。何番でしょうか。おお、これ、あ、そう。今いるメンバーの中に絡みづらい人がいる。いいえ。いやっと笑いましたけど。おお、いや、これは耐えました、セーフです。よかった。葛西これ一瞬似合ってしたけども、まあ、高見田の顔がちょっと浮かんじゃったぐらいですかね。すごい、なんで浮かんじゃった、なんで浮かんじゃった。浮かんだけど、あ、でも自分でも違ったんだなって思いました。よかった。正直勝負絶対高橋出てきますね。そうなんですよ、なんだかちょいちょい出てくるんですよね。後手葛西耐えましたからね。葛西の謎の言葉に関するこの一手。6番。これないですよね、絶対ないですね、はい、そう、うん、さあ、実はプライベートで自由を使いたいと思っている。いいえ。耐えました、耐えました、全然セーフです。耐えました、あれどういうことですか。いや、トモがいつも自由を使っているのを見てて、うん、あ、私もちょっと自由を使いたいなって思ってると思ってた。あ、自分がすごい自信過剰ですね。すごい過剰っすね。使いたいと思ってるかなって思って。あ、甘えた、また正直甘えるの許されると思ってる。甘えた、これや、これや、清人。だいたいね、この質問をすること自体自分に注目を浴びせたい、ね。大丈夫ですね。じゃあ続いて先手優子いきましょう。さあ、何番ですかね。8番。もうそこで8番いきましたが、正直私生活では自由は一切使わない。いいえ。だからもう大事件、ちゃんと返事してくださいね。大事件。いいえ。さあ、どうなんでしょうか。耐えました、セーフです。お疲
セーフ一本ならず。あの知ってる人もいるかもしれないんですけど、ママに電話する時もチユーで電話してるんですよ。でママもおうチユーって、ママもそれちなみにチユーチユーは何か分かります？全然分からないです。笠井があのチユーって自分のことを呼んでって言うんですよ。そうなんですか、チユー。続いて後手いきましょう。後手笠井。この番組で MC をすることもある大島に対してこの一手。8番 お願いします。バッドボーイズ清人よりは視界がうまい。そんなことないやろ。いいえ。さあ針は針は針は動くか動くか。一本おーいました。どういうことよお前。なんで笠井この質問にしたの？すごい優子はこう司会とか回してくれることがうまいなって尊敬してるんですね。だからまあ別に清人さんが悪いって言ってないんですけど。名前が出ましょうか。大手かかったね。大手かかりました。さあ何番踏んでしょうか。7番。ああまたこれでいけない。だこういうのしかないですね。ちょっとね。正直本気を出せばどんなおじさんも言うことを聞くと思う。いいえ。うわー一本。でも本当に思ってないです。先生はどうですか。はい、あの笠井みたいな女の子は可愛いですね。ほら騙されてやもん。才能才能。あ、ちょ。どうした？あ、どうした？足痛くて。足痛くて痺れちゃったみたいなアピール。先生。どういったことですか先生？可愛いです。痛い。大変ですね。大変です。続いて後手。課題。女優もこなす大島にこの一手。一番。ああ、これ気になる。ないって信じてます。うん、いや、ないと思いますけどね、とも。実は番組や公演で嘘泣きをしたことがある。いいえ。これはどうだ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 と徐々に言ってますけども、耐えました。ない。そうですね、ないですね。笠井はなんでこの質問を。今公演で演技をやるんですけど、最初のところ でその寸劇の時も演技で泣いてたりもするから、すごいこう泣くことが上手って言い方も変なんですけど、興味本位です。おこれ興味本位でやったことは大事になることがあったよ、ね、続いて、はい、先手優子。これは聞いたことないので聞いとこうと。なるほどなるほど。感じです。はい、はい、何番でしょうか。9番。おこれどう小島。無意識のうちにそう思ってるかもしれませんね。正直 AKB1 セクシーな顔だと思う。いいえ。さあこういうかパリが超えた。一本。いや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 、おかしいでしょこれ。一本です。だってこれ先生だって正解率は 99.9% です。なんですよ。ということで、この後 AKB48 最新情報。先日開催された大島優子のセカンド写真集、優子のありえない日常の発売イベントに、なんと1500人ものファンが集まり大盛況となりました。というわけで皆さんぜひチェックしてください。よろしくお願いします。宮沢さえのファースト DVD 彼女があさって10月23日に発売。カンボジアでちょっと大人の表情を見せています。なお発売記念イベントも開催、ぜひ遊びに来てください。そして AKB 歌劇団のレッスンもいよいよ佳境に入りました。
ダブルキャストのため出演メンバーによって全く違った雰囲気に仕上がっています。チケットは絶賛発売中です。さらに AKB48 メンバーの胸キュンフレーズ好評配信中。メンバーに言ってもらいたいフレーズを新テーマで緊急募集。詳しくは番組ホームページまで。さあいよいよ本日発売、 AKB48 14枚目のニューシングル RIVER。次週 AKB メンバーが早朝突然ファンの家に。さらにオリジナル朝ごはんをプレゼント。果たして